ということで急遽別荘に泊まりに行くことになったというわけなんだ。それでもしよかったら一緒にどうかと思ってね。高原の静かな場所で湖のほとりにあるんだ。この時期はとても涼しいし、都会じゃ味わえない儚い時間を約束するよ。へえ、夏に行ったら気持ちよさそうだね。わあ、みんなと行ったらきっと楽しいだろうな。その様子だと別の予定と被ってしまったのかな。うん、商店街の行事があってね、その日はうちのみんなでお手伝いをすることになってるんだ。ごめんね、カオルくん。はぐみが謝る必要なんてないよ。急に決まったことだから予定が合わないのも仕方のないことさ。実ははぐみに声をかける前にハロハピのみんなも誘ってみたんだ。みんなも興味を持ってくれたんだが、何せ急な話だったから都合がつかなくてね。はぐみも行きたかったな。前にイブチンからモッキーの話を聞いて行ってみたいって思ってたのに。モッキー？初めて聞く言葉だね。イブちゃんから聞いたということならフィンランドの言葉なのかな。そうだよ、去年の夏イブチンが教えてくれたんだ。向こうにいる時は毎年夏が来るとモッキーで過ごしてたんだって。モッキーモッキー、五感だけじゃどういう過ごし方なのかいまいち想像できないな。それならイブチンに直接聞けばいいんだよ。確か今日はバイト入ってたと思うし、いつも通りならもうそろそろ。はっ、カオルさんにハグミさん、お疲れ様です。イブチンお疲れ。ちょうど今イブチンの話をしてたところだったんだ。そうだったんですね。どんなお話でしょう。前にね、イブチンが話してくれたモッキのこと。フィンランドでは夏はモッキで過ごすんだよね。はい、その通りです。フィンランドにいる頃は毎年夏になると家族みんなでモッキでのんびりしていました。そのモッキなんだが、言葉からはうまく想像できなくてね。よかったらどういうものなのか教えてもらえないかな。モッキというのはフィンランドの別荘のようなもので、湖の近くにあって、そこにある自然と一緒に過ごせるとても美しい場所のことです。毎年夏休みには家族全員でモッキに行って、ぼんやり湖畔を眺めたり、サウナで汗を流したり懐かしいです。おお、なんということだ。これはもう運命、運命としか言いようのない儚い巡り合わせじゃないか。運命ですか。ああ、そうだよ。実は親戚の別荘に行くことが決まってね。さっきもはぐみに一緒に行かないかと誘っていたんだ。その話の中でモッキの話が出てね。イブちゃんの言うモッキは私が向かう予定の別荘そのままのロケーションなんだ。え、本当ですか。ああ、本当だよ。その別荘は静かな湖のほとりにあってね、自然豊かで都会の喧騒を忘れてしまうほどさ。これは私の予想だけど、もしかしたら別荘を建てる際にフィンランドのモッキをイメージしたのかもしれないね。お話を聞いているとそんな感じがしますね。どうだろうイブちゃん、もしよかったら一緒に別荘へ行かないか。フィンランドと同じとはいかないだろうけど、それでも雰囲気くらいは楽しめると思うんだ。私もモッキでの過ごし方に興味があるし、その儚さを教えてはもらえないだろうか。え、いいんですか。待ってください、今スケジュールを確認します。出発の予定はいつですか。今のところこの日から2泊3日で行く予定になっているよ。その日は、ちょうどオフです。行けますよ。本当？よかったね、カオルくん。ああ、
イブちゃんと一緒にモッキで過ごせるなんて今からとても楽しみだよ。私の他には誰が一緒に行くんですか？それがハグミたちも誘ってはみたんだけど、あいにく戦略があるみたいでね。今のところ私とイブちゃんだけなんだ。そうなんですか。素敵な場所みたいですし、他の方ともご一緒できたらと思いますけど。あれ、イブにカオルさん、それにハグミも、こんなところで何してるの？カオルさん、こんにちは。瀬田先輩とハグミがいるのはわかるけど、イブも一緒っていうのは珍しいな。こんにちは。今カオルさんと旅行のことを話してたんです。旅行？イブちゃん、カオルさんと旅行に行くの？そうだ、子猫ちゃんたち、この日は空いていないかな。親戚の別荘に行くことになってね。イブちゃんを誘ってみたところなんだ。よかったらみんなも一緒にどうだい？カオルさんと一緒に旅行ですか？ああ、私なりに精一杯おもてなしをさせてもらうつもりだよ。イブちゃんからモッキという儚い概念を教わりながら、少しの間都会の喧騒から離れてみないかい？モッキ？聞いたことない言葉ですけど、楽器か何かですか？モッキというのはフィンランドで。サーヤちゃん、ポピパの練習人もかぶってないし、一緒に行こうよ。こんな機会めったにないし。わあ、いきなりグイグイ来るね。親に言ってもいいか聞いてみるね。へえ、フィンランド流の夏の過ごし方って感じなのか。たまにはそういうのも悪くないかもしれないな。それじゃあ、ともえさんも一緒に。一応予定がないか家族に聞いてみるけど、多分大丈夫だと思う。私も頭数に入れといてくれ。あっという間に賑やかになっちゃったね。よかったね、カオル君。ああ、私としてもこんなにも素敵な子猫ちゃんたちと夏のひとときを過ごせるかと思うと、今から胸が高鳴ってしまうよ。人生で一度しかない儚いこの夏に、みんなで最高の思い出を作ろうじゃないか。